したものだけが勝ち上がれる2位になると代表者戦で、そうですね、地獄のプレーオフが待ってると、はい、ですね、はい、はい、それではまずは誰でしょうか、シエさん。はい、先方が、カズヤさんのアレックスと、ツムさんのレミですね。いきなり熱いですね、ここいきなり熱いですね。これどうなんですか、これね、レミは結構論争があって、はい、実は五分なんじゃないかと、言われてる説もあったり、だからこう見た目的にアレク有利そうに見えません。そうですよね、ちょっと端に行くとあこうなってしまうんですよ ね、 ここでちょっとレミが切り返す能力っていうのがなかなか、しゃがみですかしてパワーボム、いやテクニックを見せていく、今すごくないですか、しゃがみ中盤ですかして、そうですね、いやさあまずじりじり投げ、グラップ、さあソニック、ソニック投げまくってますね。そうですね、これがため分割という技術なんですよね。そうですね、後ろから前にではこれどういう原理なんですか、シエさん。後ろから前に入れた時にすぐに後ろに入れると次のためを開始できる、はい、開始できる、普通ダメですもんね。そうですね、はい、なのでそれを使ってやるんですけど、なかなかこれも難しいんですよね。そうですよね、実際やるのは普通打って終わってちょっと経って打つっていうのが他のゲームではそのソニックの打ち方なんですよね。そうなんですよね、でもこのゲームだけ特殊な打ち方ができると、はい、それを駆使してるのがレミ、はい、もうこれを駆使してる人じゃないと勝てないですよね。キャラ自体がそもそもそんな強くないんで。そうなんですよね、まあ、昨年ルシファーさんがすごい活躍されたんですが、はい、このキャラ本当に難しいですよね、はい、難しくてやっぱ弱いから、あれは本当にルシファーがすごいんだっていうところがね。で今年はどうなるかですね。そうですね、それがまずはここレミなんとかして頑張ってちょっとね景気つけていきたいですね。いやーこれはカズヤの地上戦しっかり決めていく。いやーやっぱりカズヤさん地上戦がうまい。まずはアレクが制しましたね。そうですね、さあ、時報が誰になるのか、メンバー構成ですが、はい、ピエロ、ツムーン、タケ、ミノル、ユウさんですね、はい、で、アレックス側、カズヤ、桜田、ドクター、植松、田島、元気、田島はセイ君ですね、もともとレミーなんで、はい、セイ君はなるほど結構わかるんじゃないかなということはありますね。分かってるか、分かってるそうですね。さあ、これは誰が出てきた、この色は一応ルシファーカラーなんですけど出ては来ないと思うんですよ、ね、多分地方なんでユウさんなのか、ミノルさん、ミノルさん、ミノルさん沖縄の方ですね。なるほど、はい、今回、ピエロさんがかなり推したということで、絶対にこのチームに入れたいと。おお、はい、楽しみですね、はい、ルシファー推しのミノルレミ見ていきたいと思います。はい、さあどういった立ち回りをしてるのかね。やっぱりそうですね、ゆっくりした立ち上がりになるんですね。そうですね、どうしてもそうなってしまいますね。でゲージが溜まるまではというところですね。あとこの端に行った時の強さ、はい、あー噛み合ってしまった。うわー今のはブロッキングができない、ブロッキング崩しの技ですね。完全にブロッキング読みだったのか。アレックスやはり前しか強い技がないんで基本的に前ブロが安定なんですけど、それをちゃんとブロッキングを崩す技がね、そうですね、あるっていう、はい、アレックがもう飛びを通さないとなかなか難しいところがあるので、はい、まあ、そこの読み合いというところですね。いやもう完全にドンパチやってますよ。やってますねあーすかしパワーボム、エクセル今のはブロッキングしないと反撃はないので。そうですね、ただこのゲームね途中からブロッキングを入れるので赤ブロッキングってシステムがね、はい、あるんですよね。ありますね。そこはリスクはあるんですが成功すれば大ダメージにつながる、はい、それを狙っていくかどうかはその流れ次第といった感じになってます。そうですね、おミノルさん勝ってますよ。さあルシファー推しのミノルレミ取り返すファイナルラウンド中盤、中盤が強いぞ。これは完全なキャラ対か。投げてワーオで入れ替える。この位置入れ替えはまプログラップ、 EX ソニック、今近づけたくない、ね、そうですね、そんな思いが伝わってくる。ソニックガードしている、対空クーブロ、投げの方向がいい、しっかり画面端の方に追いやっている。投げて、さあレミがここは先方、カズヤをどうしても倒したい。 EX エルボーライン上げましたね。うわー垂直に避けたが、これはめくりしっかりガードしてあるのか。これはこれは確保、どうなる、あー打ち勝ったのはカズヤ。最後は体力の差がですね出ましたね。これしかも一緒に今のカズヤが体力がもうちょっとなかったらジャッジメントっていうシステムになるじゃないですか。ありますね、ありますあります。今それが見れるチャンスだったんですけど10ドットぐらいですかね、体力が惜しかったですね。
さあ3人目誰が来る。3人目ルシファー。ルシファー止めに来ましたか。そうですね、これは見ものですよ。出ました、去年のユンとチュンリーばっかりのあのトーナメントを制した。確かにルシファーがここで登場、はい、この人は本当に立ち回りが異次元すぎるんで、今年も MVP 取る可能性ありますからね。ありますね。ただ僕やっぱりルシファーと組む時あるんですけど、はい、たまにだけですけど弱い時あるんですよ。たまになんですけど。今日はどっちか、ね、イエローなのかルシファーなのかっていうのもね、視聴者の皆さんはいや楽しんで見ていただければ。どうなんでしょうか。ちょっとルシファーっぽいですね、もう。そうですね、早いですね、ソニックは。いやこれね、近づけないんですよ。本当に近づけないんです。これがあるからやはり有利と、はい、そしてブロッキングを取ったところには最大を必ず入れると。近距離はアレックス有利で、遠距離はレミ有利なので、いい勝負なんじゃないかなってところですかね。今のアレックスがダッシュしたところもちゃんとジャンプで避けてるんで、はい、これは必ず状況有利をずっと作ってる感じですね。なるほど、いいソニック投げて近づけさせない。ルシファープレッシャーですね、これは完全に。そうですね、投げ前の外から駒投げに行ってしまう。投げてサマー、ワオ、これは距離を取る。今のしゃがみ体育してましたね。完璧ですね、今年も。完璧ですね、今年も仕上がってきましたね。これ立ち上がりいいんじゃないですか。さあ3人目なんでね、ここでルシファーが負けてしまうとかなり危機的状況。そうですね、カズヤさんが先方なんで、ここはどうしても止めたい。やっぱゲージがマックスなので、これはかなり風は厳しいですね。はい、うわー垂直移動投げ、これはうまい。投げのスカリにフラッチョが置いてある。はい、橋ですね。うわー読んでいる、厳密さもだがリープからこれ繋がっている。繋がってますね、これは。さあピエロどうしても止めたい。ここしのげるか。しのげるか、うまい。中断、さっきのサマー待ったのがですね、ちょっと印象づいた感じですかね、はい、もう一度は打てない。いやこれちょっとわからないですよ。さあカズヤこれ止めれたら大金星。ワオが当たって大パン、投げはグラップ追い詰めてるのはカズヤだが、一応一気に入れ替えていく。イエクスルグレは画面足の方に行ってしまう。中盤ソニック、ソニックルグレ、ソニック今度はピエロが自分のターンに持ってってるような印象。下目のスティール、危ない、うわーこれはウラッチョ、サマーで切り返す、殴り合いだ。リープ、うわー持っている、これはどうなる、削り切れる。いやこれぞルシファー、いきなりドラマチックでしたね。殴り合ってましたね、完全に。わすごいですね。いや今カズヤいけそうだったんですけどね、さすがでしたね、惜しかった。さあ続いて出てくるのは元気を止めに来る可能性すらありますよ。ここちょっとありそうですよね。ありそうですよ、夢の対決ある可能性ありますね。いやここで白黒つけに行くのか、行くのか、どうなんだ、様子見するのか。さあ誰か、田島ですね、田島さん。おーここでセイ君ですね。あれですね、ピエロの弟子だったんですよ。なるほど、それでこれ面白いエピソードなんですけど、ピエロの弟子で、はい、レミーなんか弱すぎてやってられっかって元気の弟子に入れ替わりました。で今はアレックスなんですよ。あなるほど、はい、セイ君ちょっとこれはさあここで元師匠を倒せるかですね。そうですね、これはこれはね、セイ君的に相当倒したいと思う、そうですね、思いはあると思うんですが、師匠セイ君の動きがかなり分かっていることでしょう。いやさすがに師匠も動きがいいですね、これいいですね。お前のキャラには負けねえぞ、キャラ変えたキャラには負けねえぞみたいな思いが伝わってきますね。おっさんは当たりますね、やっぱりこれ当て感が本当にすごいですよね。やばいんですよ、はい、後ろに投げるソニック、固めてラインをキープ、近づいていく、うまい、投げて中足確認、ここはどうなる、壊したまま切り返して、ゲージありますよ、上から、おー移動投げ、いやー師匠を超えれるか。1本目はセイ君取っていきましたね。しましたね。おちょっと端が近い、やはりレミーのことはかなり一番してますからね。 なるほどこのチームの中で。おっとこれも攪拌しっかりしてますね。フラップ中盤エルボー置いてある、ダッシュにかくらせましたね。腰うまい、しっかりと体育、これはあるか、だがこっからがルシファー、逆ラップ2段、うわ
ダージー曲がるシマを止める。投げしけにあれ決めますか。すごいですね。いやーこれはちょっとわからないぞ。さあ元気温存。そうですね、残るのがタケさんと、はい、あとユウさんですかね。ただタケさんもユウさんも相当強いんで。いやタケさんねうまいんですよねこれ。本当にうまいんで、はい、全然ピエロの。だからあと任せられるから、はい、ムシファ来た可能性ありますね。そうですね、はい、いやこれどっちが出てくるんでしょうか。出てくるか。さあちょっと考えてますねこれは。味間うまいですねレミー戦。さすが元レミー使い。次はユウさんですね。ユウさん、さあ副将ですね。田島時報のユウ副将ということで、はい、見ていきましょう。さあここどうしても止めたいですね。じゃまずは定石通りソニックを打ってっていうところですね。そうですね、ユウさんため分割は本当に一番早いまであるぐらい相当な勢いでソニックを打ってくるんで、いつでもため分割をできるようにと。そうなんですよね。すごいですよね。まあそういう風な中アレク側は飛びをなんとか通したいというところなんでしょうか。ソニックがねもう出てる時にもう一発出てますからね。そうですよね。おかげだとなかなかありえない光景という、はい、サードストライクならでは。投げて中盤、これはしゃがむにつかる。キュウリを取る。中盤ソニック。さあこの状況からどう密着を取っていくか。田島やはり田島が攻めあぐれるぐらい距離がうまいですね、ユウさん。そうですね、この意識の外からダッシュ投げが通ったりするんですよね、はい、ここも警戒しないといけないですね。さあ近づきづらい。 EX うまい、くぐる。くぐりましたね今の。完璧な回り取り。これはすごいですよ。中盤ソニック、ソニック打ち続ける。うおーブロブロ。そうですね、アレクはあれを通さないといけないんでなかなか近づいてって感じですかね、はい、ただこうなってくると橋が近いんで、おっと、うわこれは無敵が短い。そうなんですよ、無敵ないんですよね。この辺でもやはりね、はい、キャラのちょっと弱さが出てるんですが、こうなってくるともうジェーパイエクセルボー田島強いぞ。このまま行ってしまうか。ゲージ状況はお互い五分近いですね。ユウは止めたい。うわダッシュに投げが置いてある。かくってましたね今のは。かくってましたね。すさまじい反応田島。さあ橋が近い。ここは切り返しましたね。常に溜まってますね。そうですね、レミ側このゲージをどうするかですね。1回目が目味。うわずらしたぞ。ブロが入ってたが、さあ田島近づけるか。逃げる。レミは逃げるぞ。追えるか。逃げ切れるか。心の隙間に入っていく。削って、あとドットですね。ちょっと残ってる。ダッシュ投げ。そうなんですよね、しっかりと、はい、ソニックに気を取られたりルグレに気を取られてたりとかするとあの投げが通ったりするんですよね。わかります、あれね本当に、はい、ルグレブロッキングしたいなって思ってるところにね走ってきますからね。はい、しかも今度レミー側走ってきてそこでサマー打ってきたりしますからね。そうなんですよね。さあ、先方和也さん、次方、せい君、次は中堅元気さんですか。なんか使ってきますね。来ましたね元気神登場。開幕ダッシュ投げ。しかも今年元気、はい、多分ここ10年で一番やり込んでるんですよね。あ本当ですか。そうなんですよ。いやこれはちょっとどうなるか、はい、まあ、今ちょっとねレミが体力有利なんですけどこれも簡単にひっくり返ってしまうんで。そうですね、飛びが入れば一瞬なんで、はい、この体力をかなり維持して頑張りたい。そうですね、ただユウさん立ち回りがうまい。うまいっすね、元気が近づけない。ルグレ心の隙間、おっとただ分かんない。大足を当てていく。出ましたね元気の得意技です。アレックスで地上戦仕掛けてくるんですよね。そうなんですよね、もう剣と同じくらいの差し合いの能力というかすごい発生が遅いはずなんですけど、これはね元気さんと対戦した人ならもう絶対分かるところなんですよね。
さあ、ユウがうまく間合いを取る。いや、ソニックがほぼ重なってるような。ユウさん、毎回画面に2個出てますね。出てましたね、今のはすごい。さあ、元気を止めれたらかなり大金星。エクセルボー、おっと、わし様、様を当てていく。中盤ソニック太刀受け、追い払う、うまい。さあ、逃げ切れるか。画面端に行くときついぞ。うまく切り返す。投げの方向がいいですね。さあ、ユウが完璧な立ち回りで元気に何もさせない状況だが、元気はこっからが元気浸透。毎年クーペでいつも見せてくれる。壊し決まって、状況よりですね、これは。ただ元気浸もゲージがあるんでわからない。ここで使う、EX入ってく、読み合った、待っていた、イエーイ様。いや、今のソニック出した後のサマー早かったですね。本当に溜まってるの早いですね、ユウさん。早かったですね。ここの二立てはでかい。ここで元気浸が破れた。これで副将同士に。そうですね。さあ、残すは、いや、もうレミー側は残ってるのがタケさんと、タケさん、ツムンさん。ツムンさんは先方で出てるんで、もう大将ですね。そうだ、タケさんとユウさん。そうです、ユウさんは今出てるんで、はい、ユウさんとタケさんが残ってて、ね、残ってますね。アレックス側は残りはドクター上松と桜田、2対2の対決ですね。そうですね、今ちょうどイーブンというところです ね、 そうですね。さあ、どちらが出るんでしょうか。ドクター上松、はい、副将はドクター上松さんですね。これただユウさん流れ持ってますね、今。今の流れは持ってる、ま、持ってますね、これは。さあ、見ていきましょう。投げて開幕のダッシュ投げを通していく。もうユウがノリに乗ってる証と言ってもばかりの、ね、開幕ダッシュ投げ。いやー、ダメ分割早い、早すぎる。さあ、まずは様子見といったところなんですが、ここからどう展開近づけないですね。うわ、うまい。これユウさんかなり温まってきてるんで、はい、相当慎重に、うまい。これでも、ね、バーボム一気に近づきたい。さあ、橋をキープしてますね。この橋をどうにかして抜けさせなければいけるといった感じか。そうですね。うおー、ソニックの後ろ側の持続残ってましたね。残ってましたね、しゃがみダイパンが。さあ、これは投げていく、当たるのか、当たってからルグレ削減調子。この足様、この足様、まあでもあれを出してもまだ大丈夫なのかというところですよね。そうですね、アレックスも黙ってないし、アレックスの膝が近距離じゃないと出ないですからね。だいぶ踏み込まないといけないんで。あ、この大パンがきつい。どうしても上松のターン、ピョンシャ。そうですね、レンデンデン、おっと、おお、ここは中盤 EX ブラチョですね。レミが溜めないといけないので、しゃがみになるとどうしても中段を食らってしまいますから。なるほど、そこの読み合いをどうするかですね。体育、おお、あ、最後当たってますね。最後当たってましたね。投げが裏に出てる。すごいの見ました。あと2フレ遅かったら裏に持続が。そうですね、レミーグはこの EX エラボ、エルボーをなんとかして食らいたくはない。しっかりしたためからタッチガードに切り替える。ダッシュ投げが決まる。中盤ルグレ、おお、ワオは透かしている。優が強いぞ。いや、なかなかこうされるとアレックスがゲージを貯めることが難しいですね。 EX エルボーもちょっと使いたくないゲージですもんね。そうですね。さあ、ここは離しても OK。 離していく、空対空、そう、3は使った、わからない、入り込みたい、こう足確認している、投げて、さあ、どうなる、ソニック EX ソニック、最後の一手はやっぱりソニックが強いですね。U のラッシュ止まらない。はい、これで大将の桜だ。そうですね、
ただ桜田さんはもう動きがすごい生き生きしてるんで、はい、結構あの強気な行動をしてると思いきやしっかり立ち回ったりとか、そうなんですよね。そこが分からないんでちょっと混乱してしまうと飲まれてしまうんで、ユウさんはいかにやはり今まで通り距離を取れるかっていうところが勝利になるんですね。ただユウさんも立ち回りとしてあの追い払うところが本当にすごいんで、はい、ここは攻めたい桜田ワールドに入り込まなきゃっていったところですね。そうですね、攻めたいアレクと守りきるレミといった構図ですね、はい、さあ対象どうなる、ソニック打ってフルフレチューバーソニック、おめくった、うおほほ投げが見えたが、そうですね、打撃が勝っている、早い、逃げる、近づかせない、うまい、中盤ブロッキングしても2回取らなきゃいけないですからね、今の角換、これは距離が近くなかったので角換にはならなかった、そうですね、ただ今の打てば、はい、距離が取れるってだけで打つ価値がありますよね。そうなんですね、ラインを上げられるっていうのは非常に、まあ、ブロッキングを取られない限りは、ただブロッキングを取ってしまうとためがあの出ないので、はい、まあ、下大パンぐらいしか、まあ、それでも結構ダメージありますけど、はい、うお、ね、青はしっかりガード、ユウの逃げが逃げ切れそうだぞ、うおー、ここでいきなり強気の投げ、ダッシュ投げ、フラチョに合わせていく、中足対空ですね、今技打ってたんで技打つと着地に隙ができるんで、中足が完璧な対空でしたね、ガイル張りの中足対空ですね。さあユウがこのまま行ってしまうか、桜止めたい、うおー、ダッシュにサーマー確定しましたね、見ていたのか、ユウがノリノリだぞ、近づけない、ソニック、ソニック上ソニ下ソニと、これですね、飛びが通ったらどうなるか、さあ次で EX、 次の飛びが跳ねれば夜がスタンチを回復していく、ユウは守りきれるか、スタンチはじわじわ対戦回復している、体力状況はお互い五分ですね、おー、足対空、このままいくのか、うまい、外してフラッチョ、お、見せめー、いや、通してきましたね、 EX サマーがあるかと思ったんですけどね、はい、よく出しました、これですね、これはしっかりガード、さあ、タケちゃんまで行きたい、そんな思いが桜田から伝わってきます。どうしても開幕はちょっと間合いが遠いので、ここをどう被弾しないか、レミ側どう追い払うか、はい、ですね、エクセルボー、中盤ソニック、ソニック、大パン、おお、これはガード不能の投げにいったか、おっと、ダッシュにかきましたね、ですね、飛んでいる、これは、お、読み切った、読み切ったが追い払われてしまう、体力は桜田、間合いは優といったところか、フルグレうまく遠距離を保ちたい、 EX ソニック対空、そうですね、中盤ソニックダッシュ、ダッシュ投げ、フォアシブラッチョ、コパンは繋がらない、ね、いい勝負、大将桜田いけるか、体力は若干桜田グラップしてルークレ、これは当たんない、うまく逃げた、ソニック、ソニック、ソニック、どこで入り込む、熱いぞ、ダッシュ投げ通していく、 EX だ、ユウが決めた、そうですね、勝ったのはレミ5、おめでとうございます、おめでとうございます。